はい、皆さんこんにちは、しのたんです。はい、今回はですね、前に私ストーリーズでなんか見たい動画とか、みんながいつも見てる動画ありますかみたいな感じで質問した時に、結構しのはんを見たいってリクエストをくれた方が多くて、最近あんまりやっていなかったので、今日はしのはんを撮っていこうと思います。今日は何を作るかって言いますと、もう夏で最近もう食欲も落ちてたりとか、ダイエットとかもねしてる方も多いんじゃないかなと思います、季節的に。なので今日はそのダイエット中でも食べれる、で夏に食べたくなるキーマカレーを作っていこうと思います。カレーっていうとすごいこうカロリーが高いイメージがあると思うんですよ。だけど今回カレールーを使わずにキーマカレーを作っていこうと思ってるので、ヘルシーなキーマカレーなので、ダイエット中の方にもおすすめなカレーですし、今回夏野菜もねたくさん使っていこうと思っているので、夏にもぴったりなキーマカレー作っていきたいと思います。よかったらぜひ最後までご覧ください。ではレッツゴー。はい、ということで材料がこんな感じでございます。今回夏野菜も何でもいいんですけど、今回はナスとこの黄色のズッキーニ、ピーマン入れたかったので今回ズッキーニは黄色にしました。ピーマン、玉ねぎですね。野菜はこんな感じで、あとメインのひき肉、鶏胸肉のひき肉を用意しました。やっぱこれがヘルシーでいいかなと思うので、ダイエット中の方とかはこのひき肉使って、まあ別に気にしないよっていう方は合いびき肉とかでもいいと思います。で片栗粉はまあ使うか使わないかわかんないんですけど、一応ちょっととろみが足りないなっていう時に使うやつです。でルーがこんな感じでありまして、メインで使っていくのはこのトマト缶、これはまあパックなんですけど、カットトマト、コンソメ、ちょっと開け方マジ雑いんですけど、コンソメとカレーパウダー、カレー粉ですね、ウスターソースと、あとは蜂蜜を使っていきたいと思います。はい、ではまず野菜たちを切っていきたいと思います。玉ねぎは1個丸々使っちゃいます。玉ねぎの皮ってみんないつ剥く派ですか？なんか切って剥く方もいるじゃないですか、あと濡らして剥く方もいるじゃないですか。でも私玉ねぎって濡らしちゃうと皮めくれづらい気がするんですよね。だから私はもう切る前に全部剥いちゃってから切りますね。この玉ねぎ剥きづらいな。玉ねぎはみじん切りにしていきます。玉ねぎはというか全部割となんかちっちゃめのみじん切りっぽい感じにしていく予定なんですけどね。玉ねぎはまあ柔らかくなるから粗めに切ろうかな、食感残したいし。じゃあ次、ナスも同じ感じで細かめに切っていきます。ナスは半分ぐらいにしようかな、他に野菜もたくさんあるからナスは半分でいきたいと思います。ナスはちょっと水に浸しておきますね。じゃあ次、ズッキーニを切っていきます。ズッキーニも半分で良い、これもまあ四角く細めにちっちゃめに切っていきます。よし、OK。そしたら最後ピーマンを切っていきます。ピーマンは2個ぐらい入れますか？ピーマンってこの中の種あるじゃないですか、これ取ると思うんですけど、洗わない方がいいらしい、中を、中に栄養が入ってるらしくて洗わない方がいいんですってお母さんが言ってたママの言うことは絶対。でもマジでお母さんの言うことって大体合ってません？なんかちっちゃい時とか物をなくすじゃないですか、でなんかあれあれがないあれがないみたいな感じで言ってて、でお母さんにえあれってどこにあったって聞くと、あそこにあったよとか言って大体知ってるんですよね、居場所を。マジでなんでなんだろう、本当にすごい。将来お母さんになれるかな私でお母さんになった時にあれどこやったとか言っても、え、わかんない、あれどこ行ったってなっちゃいそう、一緒にお母さんは偉大ですね。よし、じゃあこんな感じでお野菜切れましたので、あとは焼いて煮込んでいくだけでございます。はい、それでは煮込んでいきたいと思います。一応ね油を引いておきます。今回お肉が胸肉だからちょっと油があんまり出ないと思うので、こちらのオリーブオイルを適当に使っていきます。
中火ぐらいで温めて、ちょっとガツンといきたい人は多分ニンニクとかを若干入れてもいいと思うんですけど、今回私はまあいらないかな。よし、じゃあいい感じに温まってきたらお肉を入れていきます。今回お肉は 278g なんですけど、まあそのぐらいであれば多分大丈夫。300ぐらいかな、300から270とかぐらいですかね。じゃあお肉入れちゃいます。油足りなかったかな。でここに玉ねぎも入れちゃいます。これね、ちょっと玉ねぎがしんなりするまで炒めます。ちょっとしんなりしてきたので他の野菜も入れちゃいます。夏野菜ってほんとなんか美味しそうに見えません？なんかなんだろう、すごい私美味しそうに見えちゃう夏野菜。でもちっちゃい頃は多分思わなかったですね。やっぱ大人になると野菜が美味しいだから今日の作るキーマカレーとかもめちゃくちゃ好きだもんな。よし、こんな感じで、まあほんとちょっと火が通ったなと思ったら、こちらトマト缶、トマトパック入れていきます。入れちゃいます。だしトマト嫌いなんですけど、これは食べれるからトマト嫌いな人でも食べれるはずちょいっと混ぜまして、ここに他の調味料を入れていきます。まずカレー粉を大さじ2、はい、大さじ2、ウスターソースを大さじ1入れます。で、コンソメを小さじ2強ぐらい、キューブだったら2個です。そしてハチミツを、これはまあ適当なんですけど、あーもうないかも、もうないかもしれないやばいやばいやばいないですね。はちみつはまあお好みでいいんですけど、大さじ1ぐらい入れてもいいかな。で、あとはこれで煮込んでいきます。よし、じゃあこんな感じで結構今煮詰まってきてるんですけど、私ちょっととろみが欲しいので、私は水溶き片栗粉を少し入れちゃいます。ちょっと弱火にして、これで少しとろみもつけます。ちょっとさらに煮込んでいきます。ご飯の用意していきたいんですけど、私今日朝冷凍してたやつも使い切っちゃってて、忘れてて炊いてなくて、ちょっと急ぎで取りたかったのでチンのご飯を買ってきちゃいました。玄米を使っていきます。これをチンしていきます。なんかちょっといいやつ買っちゃいましたよし、じゃあこれをそのままのっけちゃおう。でもなんかちょうどいいかも、キーマカレーってちょっとこう丸くなってません？ご飯よし、じゃあカレーもできたのでのせていきましょう。うまい、おいしそう。やばい、のせすぎたかな欲張ってのせすぎたかしら。でちょっと真ん中に卵をのせたいので、こういう感じでくぼみを開けて、でっかいこの卵。よし、じゃあここにオンします。いやー、やばーい、おいしそう。ちょっと仕上げにパセリもかけちゃったりして、はい、ということで完成しました。やばい、おいしそうすぎる。天才かもしれない私じゃあこちらを今から食べていきたいと思います。はい、
ということでできました。やばい、美味しそう。じゃん。じゃあまずはそのまま食べてみようか。ちょっとルーだけいただきます。うん、美味しい。めちゃくちゃ美味しいんですよ、これが。じゃあちょっとご飯と一緒にいただきます。本当はね、炊いたご飯がいいんですけどね。でもちょっとなんかいいやつ買ったから美味しいはず。じゃあいただきます。うん、うんうん、美味しい。やばい、ダイエット中というか、これが結構低カロリーで食べれるのがやばいです。めちゃくちゃ美味しい。胸肉使ってるんですけど、コンソメの旨味というかも出てるし、あとお野菜の旨味も出てるし、あとウスターソースもねちょろっと入れているので、なんかそんなに物寂しい感はないですね。あっさりだなっていう感じもそんなにない。じゃあちょっとこちらの卵黄ちゃんを割っていきますか。つあら、割れた。やばい、うわやばい、これは美味しい、絶対に。ちょっと今度からマジで得意料理なんですかって聞かれたら、キーマカレーですって答えようかな。っていうぐらい本当に美味しい。いただきます。うーん、これはやばい。ちょっと待って、美味しすぎる。今私矯正してるからすごい食べづらくてごめんなさい。滑舌もすごい悪いと思うんですけど、マウスピース矯正してて歯にアタッチメントをつけてるので、もう挟まって挟まってしょうがないんですよ、本当に。これマジ大変。デートとか行けない、多分。友達とご飯食べるのもちょっとなんかあれだけど、デートとか行ったら終わりな気がする。めっちゃ歯に挟まったまま喋ることになっちゃう。美味しかった、美味しかった。ちょっとルーを欲張って多すぎ、食べ過ぎちゃったかな。やばいでしょ、みんな食べたいでしょ。うーん、今回まあライスを下にやって食べてるんですけど、まあ、ちょっとこれでも水分若干多いかなって感じるから、まあ、なんか2日目とか3日目ぐらいになって本当もう水分飛んできたなって思ったら、まあ、パンとか食パンとかにのせて、でチーズをねバーってやってトーストして食べたらもう絶対美味しい。だからやってみてください、皆さん。ぜひ、もちろんライスでねチーズかけてもいいんですけど、今回ダイエットメニューということでチーズはちょっと抜きましたが、最高でございます。パスタとかでも食べれるんじゃないかな。キーマカレーパスタとかあんま聞かないけど美味しい気がする。なんかミートパスタみたいな感じでいいと思います。やっぱこの野菜がゴロゴロ入ってるのが本当にたまらん。ちょっと最近私自炊を、朝はね大体サバ焼いて食べたりするし、卵焼いて食べたりするから、まあ、自炊っちゃ自炊してるんですけど、このお昼とかウーバーしたりとか外食食べたりとかコンビニで買ったりとかしてサボっていたので、みんなからのシナハンのリクエストをもらって作ろうと思って作ってみたけど、やっぱり美味しい。やっぱ自炊っていいですね、健康的だし QOL が上がります、やっぱ。ペロリって食べれちゃう絶対。はい、ということでちょっとまだあるんですけれども、あとはゆっくりと食べていきたいと思います。今回はねリクエストもいただいていたので、久しぶりのシナハンを撮ってみました。マジでおすすめのキーマカレーなので、ぜひ皆さん絶対作ってください、これ見た人は。はい、というわけで最後まで見てくれてありがとうございました。よかったら高評価とチャンネル登録と通知ボタンもぜひ使ってみてください。では、バイバーイ。